冷蔵庫に絶対置いてはいけない5つの食品。もし、あなたの冷蔵庫にこの5つが入ってたら要注意だよ。まずはバナナ。低温で細胞が壊れて、一気に黒くなるから、味も栄養も激減する。次に、トマト。冷やすと旨味成分が減って、水っぽくなるから風味が消えるんだ。蜂蜜も NG。冷えると結晶化して、本来の酵素が働かなくなる可能性がある。じゃがいもは、低温で澱粉が糖に変化して、甘くなり調理で焦げやすくなる。これは発がん物質の原因にもなる。そして、オリーブオイル。冷蔵すると白く固まって、酸化が進むことがある。冷やす安全とは限らないんだよ。正しい保存場所で、食品の寿命は倍になるかも。知ってたらちょっと自慢できるよ。